く慣れたのかしら。どうせありやがる。てや剣を受けてくれ。はっ、悪く思わないでね。ダメ。傷を癒したまえ。闇の力を
なぜだ。これが聖剣の力だというのか。アルハザードの力が届く場所ならば負けはしないものを。クソ。逃げられたか。烈風よ、吹き荒れろ。なんの。剣を受けてくれ。力がみなぎってくるみたい。これで終わりよ。ジェシカ様、見ていてください。
ゲップーよ吹き荒れろ。おしまいにしてやるぜタ。てやこの野郎